さあということで、いよいよ料理対決スタートとなりますが、仙人をですね、ここに呼んでおります。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。審査をしていただけるということで、はい、ワクワクします。楽しみですね。そうですね。どんな料理を作ってくれるのか、はい、もう素直に大和さんと仲いいからって関係ないですからね。もちろんもちろん。よろしくお願いしますね。はい、忖度はしないです。忖度しませんね。さすがでございます。はい、さあそれではですね、2人の料理人を呼んでいきたいと思います。1人目は上田氏が生んだ天才料理研究家、大和さんです。お願いします。お願いします。よろしくお願いします。さあそして2人目、仙人の予知通り2021年 M1 準々決勝敗退。 M1 来年の M1 だ。本当ですか。本当本当。今年の M1 はダメなんですよ。来年続くのはミソ。来年がね楽しみなんですね。わらふじなろうから藤原さんです。はい、待ってました。漫才より料理が得意です。お願いします。ダメだよ。じゃあやめてよ。はい、漫才の方が得意であれよ。漫才なんて漫才なんてとかやめて。それでは改めて今回の企画を説明させていただきます。はい、上田緑大根を使った新米ご飯に合う料理を作っていただきます。ああ、そうなんだ。なんだと思ってたんだよ。そうだよ。完全にそれで買い物してたんだからね。頼むよ。そうなんだ。お願いします。パンに合う料理だと思って。違うわ。設定してきちゃった。買い直せじゃん。さあそして制限時間ですけれども、お米が炊き上がるまでの時間56分で作っていただきます。ね、いろいろ買ってきていただきましたけれども、うん、果たしてどんな料理が出来上がるのか楽しみですね。うん、テーマについて聞いていきたいと思います。でまずは大橋さんから本日の料理のテーマを教えてください。はい、緑大根尽くしのフルコースです。おお、緑大根尽くし。はい、いいですね。これも本当にもうこの上田氏を前面に押し出したというか。はい、ね、上田氏カラーでいきます。はい、なるほど。はい、さあそれで藤原さん、料理のテーマを教えてください。オーバーザラディッシュ、大根の向こう側。全然わかりません。何でしょう。大根の向こう側を見せたいと思います。大根のみんな多分手前しか見てないもんね。そうですね、もう奥底何にもわかってないと思うんで。さあそれでは料理スタートしたいと思います。はい、いきますよ。準備いいですね。はい、料理スタート。すごい急いで。大橋さんとの上田緑大根を使った料理バトル、勝負の行方はいかに。次回のいいね上田、お楽しみに。